期待してたテストの点が悪かったとか、あの子に話しかけようとしてやめたとか、ああ嫌になることだらけの世界で、タンタンタンと鳴り響く足音、奴はダークヒーロー打ち抜いて、世界は今日も闇に飲まれてゆく。ダークヒーロー忘れかけた世界の純粋は取り戻して、ああ誰かの叫ぶ声がする。まあ守ってやんないこともないわ。向きなさい、左を進め、前ならえ。ゼンマイ仕掛け糸を引いてる黒幕が、ああ本当の自分は欄に閉じ込めて、散々いい子演じてきたけれど、いつかダークヒーロー抜け出して世界の頂点で笑みを浮かべて、ダークヒーロー忘れかけた真実の姿は取り戻して、ああ誰かの叫ぶ声がする。まあ救ってやんないこともないわ。心の中天使と悪魔が